やるんでしょ。鼻水を出したいときにこんな風にね、でしょう、こんな風にそうやるんですよ。丸めるんですよ。ティッシュね、こういうティッシュ、そう。こういうティッシュをこんな風に丸めて、ずっと丸めてね、どんどんこんな風にしていくんですよ。とんがりようにさせていきます。で、そのままずっとくるくる回しておいて、でこのぐらい丸めたらこれを伸ばします。で、鼻水が出る可能性があるので、こんな風にこういうのをね2枚くらい、用意して、で これをねここに鼻のところに入れるんですよ。で、なんかいろんなところにこれを動かしてくすぐったいところにやってると、なんだろう、拍手ってなるんです。じゃあやってみます。見えてないもん。鼻水出たかどうか。だからそのためにこれ用意するじゃん。ちゃんと鼻水出たよ。そういう感じね。そう。くしゃみを出すためにじゃないの。だからね、鼻水がね出るようにさせるやつ。はい、バイバイ。バイバイ。